会社に、寒い。エアコン代がもったいない。と言い勝手にエアコン切るバカ女がいる。そいつがある日サーバールームに入り、なんで人がいないのについているか意味不明。とエアコンを切った上にドア開け放った。真夏なのでサーバーが1台死んで大問題に。その影響で取引先に甚大な被害与えて業績不振に。責任を取らされたカゴと自主退職に追いやられた。エアコン切り女はクビになってない。本当に嫌になるわ。最低限の IT 知識ない人間は社会に出てくんな。周りがシャレにならない被害に遭うから。本当に最悪。よくもそんな会社に損害与える人を雇い続けられるものだね。社長の子供か何かなんだろうか。